コミュニケーションスキル云々もあるんですけど、とにかく一人一人が自分らしく自分の人生の主人公として生きながら、そういう人たちが何か一つのものに向かってこう、うん、お互いに励まし合いながら生きていく、うん、土壌が会社の中ででき始めたら、うん、とんでもないことになるなっていう直感的に、はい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 、あのチームフロントクラスにいてビビってきたんですよね、うんうんうん、これだってやりたいと、これやりたいと、うんうん、ベースはやっぱり一人一人が人生の主人公として自分軸に沿って自分らしく生きるっていうことがまず大前提だと思ってるんですよね。これはチームフローに入ってより確信したんですけど、やっぱりチームだチームだってどうしてもマネジメントってチームをどうまとめていくとか、どうやってチームビルディングをしていくかってそっち側になんか行くんですけど、でもやっぱりチームを作ってるのは一人一人の子なので、一人一人の子が本当に充実して光り輝いてないと組織として光り輝くなんてことはないんじゃないかなっていうふうに自分自身も思ってたものを、チームフローに入ってそうだ、やっぱり一人一人がまずはしっかりと自分の人生を自分の人生の主人公として生きるからこそ、それが組織になった時も一つの力になるし、でそういう組織の中に新しく入ってくる人はおのずと、あ、こうやって生きたら楽しいんだっていうのはもうできてしまえば、後から入ってくる人はもうその流れの中に乗っかっていくんですよね。で上司の人の一つのポイントとしては、どうしてもやっぱり自分が今まで上司になるぐらいなので、まあ部長とか課長になるぐらいなので、やっぱり成功してきて自分の成功体験があるので、こうやればうまくいく、でみんなのことを考えれば考えるほど自分がうまくいった成功体験をアドバイスとして提供したりとか、こうするのがいいんだっていう視点を持ちがちだと思うんですけど、やっぱそれは一つの自分のケースでしかないので、そこを一回本当に置いておいて、本当にここが本当に光り輝く場所はどこなんだろうって、本当にこの人の、うん、好き得意とか、うん、本当にこの人の自分軸は何なんだろうって一回まっさらに聞けること、 見れることが大切なのかなって思います。だとするとというか、はいはい、そのもうあれだよね、なんか社外で、はい、そのコーチングを受けて、そもそもなんかあなたってどんな人なのとか、自分ってどんな人生生きたいのとか、周りの人とどんな風に関わっていきたいのみたいなのがすごい明確になって、はい、でそうか、やっぱり自分の人生にとって会社ってこうなんだとか、はい、自分はこんな人生生きたいんだみたいなことがこう外で起こるじゃない、はいはい、それを会社の中から始めてるにやっぱり近いんですよね。 そうですね、そのこの会社のためにとか、はい、なんか目標のためにとか、ね、チームビルディングのためにを超えて、はい、もうそもそもそ、ね、あんたのことを知りたいんだだし、あんたに輝いてほしいんだっていうのがもう第一にあるってことなんですね、はい、そうですね、ベースとしてはそれはあります。なので本当に今の自分の部署で働くことが、お互いにとってハッピーじゃないのであれば、ハッピーな道を、一緒に探していくし、それか他の部署の場合もあれば、社外の場合もあるので、そうですよね、でも本当それは本当に長い目で見たらお互いにとってハッピーなことだと思うので、本当まずはその人が一番力を発揮できる、うん、その人が本当に光り輝くところは何なんだろうって、これもチームフローで、改めてそうだなっていうふうに思ったことですけど、はい、まずは自分とのコミュニケーション、うんうんうん、そうですもんね、ですね、自分軸が明確になるからこそやっぱり他の人とのコミュニケーションも、良好になっていくと思って、なのでそうですね、全8回の、勉強会とかセミナーでも、ほぼこう自分軸ですし、特に前半の4回はがっつりコミュニケーションのスキルを学びながら、自分軸をお互いにこう引き出していく練習をするっていうところに本当に、重点を置いてますね。どうですか、やってみてその参加者の変化とか。1回2時間しかないんですけど、うん、人にこうやって関わってこんなに喜んでもらうって、こんなに素敵なことで、こんなに自分にも返ってきて、その本当アドラーの
あの幸せの三条件じゃないですけど、あ、こんなに貢献感高まって自分にも OK 出せて周りの人も好きになれて、こんな素敵な関わり方ができるんだっていうことがコーチングなんだっていうのが受講生の間でなんか芽生えつつあって、もう8回で終わるんですけど、受講生からコーチングを教えてほしい。さらにね、さらにこう8回終わっても次のコースをやってほしいっていう声が受講生から上がってきてるというのが嬉しいですね。そうですね。いや本当そうですよね。なんか純粋に多分コミュニケーションの楽しさとか、なんかその我々の言う肯定的関心、相手に本当に可能性を感じて肯定的な関心を持って聞いていく、そのコミュニケーションが循環することの喜びみたいなのをダイレクトに感じてくれてるとか、それは嬉しいですね。そうなんですよね。そっか、うん、なので、いや想像してたよりも、うん、そのコミュニケーションを学ぶことによって、はいはい、うんうん、そのお互いにこう勇気づけし合う土壌ができるんじゃないのかなと思ってたのが、加速度的に、あ、こんな素敵なことなんだ、もっともっと学んで、もっともっと周りの人とそういう関わりをして、周りの人の喜びが自分の喜びになるっていうのが本当作れるのかなっていうですね。はい、なんかほらコミュニケーションっていうと相手の言うことを理解しましょうだし、でなんか自分のね思いをちゃんと伝えられるようになりましょうっていうことになりがちなんだけど、本当になんかその相手の可能性に興味関心持つとかね、そのなんか自分の思いを相手に伝えるとかっていう勇気づけのコミュニケーションですね、やっぱりね。そうなんですよね。コミュニケーショントレーニング第4回目よろしくお願いします。はい、可能性を感じて勇気づけて、本当にお互いが人生の主人公として尊重し合いながら、なんか協力していくとかね、なんか励まし合うみたいなことの気持ちよさにとか幸せにみんなが気がついてきてしまったとか、そういうことなんですね。なるほど、面白いですね。さあ、そもそもなんですけど、あの、このセミナーを会社でやりたいなとか、なんか会社の中でそのコミュニケーションとかコーチング教えたいなと思ったのは、はいはい、会社でやりたいになったっていうのは、やっぱり自分の会社が好きだし、でもともとですね、あのこじんまりと、あのこう公ではないんですけど、コーチングの勉強会みたいなものはマネージャー相手に、本当に少人数ですね、はいはい、私含めて4人とかっていう、本当にクローズドな勉強会はやっていて、あのそういう思いはあったんですけど、あのまずは気持ち的に情熱、そのパッションとして、それをもう本当に大好きな会社の中でもっと広げていきたいっていう思いと、で今まではそれを邪魔してるやっぱ自分もいたんですよね。ほいほいほい、っていうのは、どんな思いだ、助かり邪魔してる、ね、あの一応なんかこれだけ聞いてると、あ、この人トレーナーだとか、人事の育成が仕事なのかなって思いますよね。ところが、あの、経理部長をやらせていただいて、経理部長をやらせていただいてるので、まあ、自分の仕事は、まあ、自分のその経理の部長をしっかりマネージメントしていくことなので、それをこうセミナーとかトレーニングを公にやっていくというのは自分が期待されている役割ではないし、それをやることによって自分のやりたいという気持ちが満たされるのはありますけど、まあでもそれ以外に普通に冷静に考えたらリスクはあっても、ただやりたいという以外はないなっていうのもあって、もう一人まあ冷静な自分が、まあそこまで別に自分にそんなにメリットもないし、もしかしたらなんか周りから言われるかもしれないし、まあそうですよね、もしかしたら経営陣から反対されるかもしれないしっていうのもあったんですよね。でも多分それをまず情熱が上回ったっていうのと、あとはまあ会社がちょうどですね、個人の好き得意を発揮していくことこそ、やっぱり、会社の中であってもその会社が本当にスピーディーに自律的に今の変化のスピーディーの、激しい中でも会社が本当に生き残っていくその道っていうのは、社員が自律的に自ら好きところで動いていくんだっていう会社の考え方はあるんですよ。でそれに向けていろんなツールも開発は
してるんですけど、多分これはあくまでも自分の個人的な感想ですけど、いろんな仕組みとか経営の思いはあっても、まだそれをこう乗っけていくための本当の意味でのその何でしょう、ベース、その組織風土的な、あるいはその人的ないろんな考え方のまだベースはできてないなと。ただ思いと会社の思いとそれを動かすためのなんか仕組みは作ろうとしてるっていう、そこにうまく自分がやろうとしてる、そのしっかり自分軸に沿って好き得意で世の中会社周りの人に貢献していくっていうのはまあマッチするなっていうのもあって、そういうのをやってもいいんだよと言いながらも、多分自分が第一号なんだと思うんですよ。どうかどうか、パイオニアですね。パイオニアの個人の好き得意で、そこの中で会社の中でニーズがあればそれは成立するんだから、そうやって仕事っていうのは切り開いていくんだっていう、もう会社組織から、あるいはその上司から仕事が待ってる、降ってくるのを待ってるのが仕事のスタイルじゃないんだっていうのを経営時の思いだけでこう走ってたのを、自分がパイオニアとして経理部長でありながらも自分の好き得意のコミュニケーションコーチングでセミナーとかトレーニングをやり始めてるっていうのが一つの、まず第一号パイオニアとしてやり始めたところなんだと思うんですよね。しかもやっぱりこう拝見してたらね、なんかその研修的な意味でとかトレーニング的な意味で入れてるというよりかは、なんかもう本当にみんなのコーチとして、ね、社内で本当に手を挙げてくれた人にのコーチとして彼らのことを本当に心から応援しながら信じながら一緒に可能性を切り開いていく、でなんかこうそのことも通じて彼らも自分も成長するし、コミュニケーション能力も上がるし、周りとの関係も変わるしみたいなのをやって、すごくだから彼らの人生にもインパクトを与えながら、そうですね、で、まあ、しっかりと会社にもなんか彼らが生き生き働いたりとか、ね、ね、自分がここにいることの意味が分かるみたいな形で貢献ができてるっていう、なんかみんなにとって本当にいい形がこうできてきた。そうですね、そう思いますね、なのですごい手前味噌で自分で言うのあれなんですけど、それは聞きたいですね。なんて言うんですかね、そのこれを学ぶとその出世ができるとか仕事がうまくいくとかっていう、その仕事うまくいくためのスキル、ノウハウとして会社の中で進めていくという進め方もあるとは思うんですけども、多分自分ができたのはそうでは、そういうアプローチではなくて、単なるスキルを売るというセミナーの形ではなくて、自分がやり始めたのが本当まず1対1で関わり始めたんですよね。一番初めにやったセミナーがチームから学び始めてやり始めたのが自分軸発見セミナーっていう、本当まさしく自分の人生の主人公として生きるために自分軸を見つけましょうっていうのを、自分のコーチング付き、ワンオンワンのセッション付きのセミナーをやり始めて、本当に一人一人と向き合い始めて、なので単なるこれをやれば会社の中でうまくいくよとかっていう、なんか スキルを単純にこうセミナーとして社内に展開してるっていう感じではないのかなっていうふうに思いますね。面白いですね、はい、そっかそっか。どうですか、2年間やってみて。そういう関わり方をすると確実に人が変わるなっていうことを実感してます。私結構人と関わる仕事が多いんで、やっぱ人の心に触れられたっていう瞬間に相手が表情とかが変わるっていうのを感じられる機会が多くなって、それを自分が嬉しいと思ってまたもっと関わりたいと思う、そういういい循環が回ることが多くなったなって。でその前ってもうちょっと表面的な関わり方をしてたような気がして、まあ、なんか悩んでそうだったとしても私そんな関係ないからっていう感じで元気出してねぐらいなことしか言ってなかったと思うんですけど、もっと深く関わっていきたいって思えるようになった気がします。私当たり障りなく生きていくタイプだったんで争いごとには突っ込まないみたいな感じなので、そういう悩んでる人とかのところにそこまで入っていくっていうことを今までしてこなかったんですよね。でもそれをしてするようになってきてるし、すること自体にもなんか喜びっていうか、そうしたいと思えるようになっているなっていうことに今気づきました。なんかそういうふうに変わっていく中で周りも少しずつ変化したりとかってしてるんでしょうかね。周りはどうですかね。私部署も変わってるんで、いろいろ環境は変わってるんですけど、深く付き合える人は増えた気がします。一生の友達って言えるような人がここに3年で急に増えたなって感じがします。社内で。